ます。あ、お願いします。すいません、どうぞ。ですね。で、まあ川沿いなんで、このお店が建ったのがだいたい1848年、初代の頃から6代にわたって茶農家をさせていただいております。で、お湯を注いでいく。緑茶の中に煎茶や玉露、天茶があって、でまあ天茶を粉にしたものをお抹茶というと。十分味は伝わるかなと思います。すごい甘いですね。ありがとうございます。お抹茶の中にどれだけの旨味があるかっていうのを楽しめるお茶になってるんですよね。お抹茶自体も苦い渋いっていうイメージをお持ちの方がいらっしゃると思うんですけど、旨味を強く苦味渋みを少なくっていうのを目指して育てていて、いかに美味しく飲むかっていうのをブラッシュアップし続けてるのが宇治の人たち。乗れるように。宇治川の川沿いで、茶園があるんでそちらに向かいます。川沿いにあるというのは何か意味あるんですか？川霧がすごく出たらしいので、宇治は川霧が出るっていうのがすごくお茶にとっていいとされてたと。で何より京都の都からも近い位置にあるしっていうので、お茶の栽培にはすごく向いてたみたいですね。すごい。本酢栽培っていうのは400年ぐらい前から宇治に続く吉津と藁で火を遮るという方法です。化学繊維の遮光ネットっていうのが主流なんですけど、うちではこの昔ながらの本酢栽培にこだわって、本酢のみで栽培をさせてもらってます。春先の新芽っていうのはすごくその旨味を強く含んでたりするんですけど、火が当たって光合成するとテアニンっていうアミノ酸を中心とした旨味成分っていうのは苦味渋みの成分に変わってしまったりするんですね。なので日陰で育てることでその旨味が苦味渋みに変わらないように育てることができるっていうのを宇治の先人たちは発見した。直接食べて食べます。味見されたりするんですか？やっぱり美味しい時美味しいですよ。旨味があるかとか苦味渋みを感じるのかとか。よいしょ。ここは小屋です。昭和3年に建てられたらしいです。これ藁です。でこの藁で火を遮るということをします。さばき棒って言って自分の倍ぐらいは一応先っぽに引っ掛けがついてて、ここで藁とかをちょっと移動させたりできるように。いやもうめっちゃ手作りですよ。めちゃくちゃ恥ずかしいですけど。でここから登ってきます。なんかわら振りされてる時はどういったところを気をつけながらされてるんですか？全体的にまんべんなくですね。で今日なんかは風がまだない方なんでいいですけど、やっぱり風が強いとどうしても寄ってしまうんで、そう思うと今日はめちゃめちゃわら振り日和です。いよいよやなと思いますし、もう不安と期待の入り混じるドキドキする時期ですよね。今やってることが果たして正しいのかみたいな。いきます。
fix my hair. Okay. Where are you from? We're from Toronto, Canada. It was wonderful. We learned so much. We thought we knew a lot about tea, but we learned even more today. So. Where do you come from? Canada. That was really fun. Really fun. Fun? Yeah, to work out. Yeah, went to work out. Just put them in gyms. Just. ジャズナの学芸員をしております中畑と申します。ここは室町時代からとかね少しずつ増えていて、特に豊臣秀吉さんの時代の時っていうのがですね、いいお茶を守ろうということで宇治郷っていうエリアに一流の茶師と言われる方ですね集めてきて、宇治茶っていうのはそもそもそこだけ作らせようっていうところでされてました。はい。指示して。こここここ。なんか育ってるかな。ここはだいたい柱ぐらいです。はい。ここもでしたか。いや違います。ここは手前です。この辺。摘み時期になったらお茶の新芽ってすごいキラキラし始めるんで、お茶の新芽って古い葉っぱの上に生えてるんですよ。右左右左っていう感じで生えてるんで、これを木の下の方から細かい芽から全部折り摘みって言って、このポキンとかなり簡単に折れます。柔らかいんで新芽は。あ、はい。なんか想像以上に柔らかい。よいしょ。いいわ。でも普通に。で溶かしたお湯を入れればちょうどいい温度帯に。いつも飲まれる？いつも飲んでます。毎朝飲んでます。1100です、はい、ありがとうございます。1380です。ありがとうございます。なるべくこの人がここでみんな開けてもらってちょっといらん歯を入ってへんかチェックしてます。外マジ暑いです。バラぐらいしかないやろ、ほら。はい、どうぞ。いや、誰か入ってんじゃん。まあ、ちょうど今すごいいい状態ですね。で、ツヤツヤしてて、今がちょうど適旬かなみたいな時期ですね。質の良さはまず触った柔らかさと、あとは香り。もう触った感じで大体僕らはどんだけ蒸すかっていうのを判断します。ちょっと硬いなとかやったら、じゃあちょっと深く蒸した方がいいかなとか。一回置いて、すいません。よいしょ。はい、ありがとうございます。まあでも一番楽しい時間でもあるんで、そうもう余すことなく楽しんでやろうという感じですね。ただほんまにもう期待と不安の1年やってきたことっていうのが今で決まる。はい、すみません、到着です。よいしょ。すみません。お疲れさんです。こんにちは。
これが吸破器って言って一定量のお茶を蒸し器に投入していく機械ですね。1時間に30キロぐらいの調整をして流してます。細かい葉とか不純物をふるいにかけて落としてしまうんです。でまあ重要な工程なんか次蒸し器ですね。ここで蒸しの加減を見たりして、調整をします。何のために蒸されてるんですか、ジャンパーを。言うたら発酵酵素を止めるっていうことですね。生のままやったら発酵してしまいますけど、蒸したら発酵酵素が止まるんで長期間保存できるようにするというか、やっぱり緑の状態で維持させるからこそグリーンティーって呼ばれるわけで、やっぱりそのためにはこれはもう必要な工程ですよね。全体の染まりとか、まあどんだけ蒸せてるかっていうのと硬さ。いや僕はもうめちゃめちゃ迷うんですよ。どうしたらいいかなっていうのを。であとは香りですね。蒸し器から出る蒸気を嗅いで、こんなもんやと思います。蒸した葉を空気の力で風の力で飛ばして蒸しすぎを抑えるためにさっと蒸して急速冷却させて、それ以上蒸されるのを抑えてる。で蒸したお茶ってどうしてもひっつくんで、そのひっついた重なった葉っぱを剥がすために何回も風の力で飛ばして、これ考えた人むっちゃすごいと思う。冷却したものっていうのを、転茶乾燥炉に入れていく。炉の中で乾燥させてあっちに出てくるんですけど、うちの炉は1925年大正14年にできたものなんですけど、現存してる中現役では最後の、今年でちょうど100年になるので。古い炉なんでメンテナンスもむちゃくちゃ大変なんですけど、やっぱりこの炉にしか出せへん味があるっていうのがあるので、なるべく長くやりたいなって思ってる。ここで出てきて大体わかるんですよ。食べるんですか？美味しいですよ。食べます？なんかもっと苦いのかなと思ったんですけど、全然苦くないでしょ。この時点で美味しかったら安心するんですよ。むっちゃ。だから僕工場いる時大体食べてます。見に行きます。日の光で見るのが一番わかるんです。鮮やかさが全然違うん。こうやって横から見たりしたらね、すっごい綺麗な緑色が。まあ今日はこんなもんかなという感じです。上から見て均一かどうか、まだまだ改善の余地はありもっと美味しいものができるかなと思います。潰します。で3分待ちます。いやー楽しいっすねまあもうこのために生きてるみたいなところありますからね。もうつどつど真剣にやるしかないって感じですね。
旨味はあります。でも美味しくても素直に喜べないところはありますよね。もう絶対できるはずやっていう。満足はしますよ。今年はできる限りのことをしていい感じかなとは思いますね。うちではこの電動の石臼の機械を使ってお抹茶を作ってます。だから1時間に 40g ぐらいしか引けない。この熱が加わることですごく香りが良くなるんです。細かく引けてるお抹茶はすごく滑らかで、そういうざらつきを感じなかったりするので。多分 20g ないぐらいですね。いいですか。こんないらんかった。石臼でひいた天茶、お抹茶ですねは、大体指紋に入るぐらい5ミクロンから15ミクロンぐらいって言われてます。思ってた抹茶の味と全然違いますね。ありがとうございます。こんなに甘みが出るんだっていうのびっくりしましたね。日本で1200年続いてきた文化なんですよね。伝統的な栽培方法っていうのがいつまでできるかわからないので、1年でも長く守っていければいいなと、人生が終わるギリギリまでお茶が作れればいいなと思います。